小鳥が歌う朝。なんて素敵な時代なのかしら。ここで発声練習してもいいかしら。邪魔じゃなければいいんだけど。聞いて、春の大地が音楽を奏でてるわ。私にとって週末は、スポットライトの下で歌う時間だったわ。あの日にも雨が降ってたら、もしかしたら、あの炎は。そろそろ休んで、夜のステージに備えましょう。やはり、のどかな午後には美酒よね。そうだと思わない？仕事が一段落したようね。一緒にリラックスしましょう。時間はこうして流れるの。歌声がありし日の煙と埃に埋められたように。私の時代は終わったけど、あなたの未来は長く続きますように。酔ってないわ。まだもう一曲歌える。自身の光を磨き続ければいつか周りを照らせるはずよ。あら、服についたこれらの毛はフェリスのものね。ありし日の音楽は今でも私の耳元で流れてる。私は万人の歓声を浴びてたけど、あの時代はもう。あなたに曲を作るのなら、きっと特別なメロディーになりそうね。お酒は適度に。ルールを守って楽しまなきゃダメ。この時代の音楽を教えて。アイディアを探したいから。酔ったメビウス博士は可愛らしいけど、一緒に飲んではくれないの。この時代に生まれても私はスターになれるかしら。この素敵な瞬間を味わえるよう、時間が止まればいいのに。歌い手はあまたよ。芸術の舞台は閉幕しないわ。何？最新の舞台演出かしら。これ以上揺らすとお酒がこぼれちゃうわ、我が友よ。最近はよくあなたを見かけるわ。新しいインスピレーションが湧きそうよ。一杯付き合ってくれる？ノンアルコールドリンクもあるわよ。着替えて、エリが開いた集いに参加した方がいいかしら。美しい星々、その光が永遠に消えませんように。
考え事は静かな夜に。何か悩み事でもあるの？必要なものがあったらいつでも教えて、我が友よ。疲れてるようね。少し休んだら、私はここで待ってるわ。